皆さんこんにちは。いよいよ10月24、25日セラピーワールド東京2025がやってきます。私たちもブースを出して皆さんにいろんな情報をお届けします。まずは女性の更年期についての講座、あるいはボディペインティング、体に実際のペインティングをして筋骨格系の見方についてお教えします。そしてさらに私の素晴らしい圧の体感デモンストレーション、この MTI の圧は特別な圧です。ぜひ体験に来てください。お待ちしてます。